明けましておめでとうございます。鳥居です。本日は2020年1月1日、今ね時間が5時半ぐらいです。今日はね、またサヌールビーチの方に初日の出を見に行きました。ただちょっとね沖の方に雲が出てるんで綺麗に見えるかどうかわからないんですけど、日の出まであと30分ぐらいなんでね、ちょっとこちらで、初日の出の方を拝もうかなと思います。まだ日の出まで30分ぐらいあるのかな。こんな感じで、はい、ちょうどねお日様が昇る方に結構大きな雲が出ちゃってるんで、綺麗な初日の出は見れないかな。ということで、改めまして新年明けましておめでとうございます。ちょっと初日の出の方は雲がちょっと出てて、もう綺麗な初日の出ってわけにもいかなかったんですけど、こんな感じで初日の出の方を撮影してきました。でね、2020年ということで本当に、視聴者の皆さんには昨年1年間本当にお世話になりました。おかげさまで目標としてました、チャンネル登録者数1000人もクリアしましてね、今時点で1550人ぐらいですかね。はい、おかげさまで収益化の方も順調に始まっております。今年2020年はこのチャンネル登録者数をもっともっと増やして頑張っていきたいと思います。それとですね、あとサブチャンネル、バリ島移住物語の方もね、去年、スタートさせまして、こちらの方も、頑張って投稿していきたいと思いますので、メインチャンネル、サブチャンネルとも、今年もよろしくお願いいたします。ということで、新年、一発目は初日サヌールビーチからの初日の出ということで、これで動画の方を締めさせていただきたいと思います。また、次の動画でお会いいたしましょう。はい、さよなら。